どうもー、影やんです。いつものこのゴーヤのあたりがね、親父がだいぶこう、いろいろこう刈り取ってですね、すごい寂しい状態になってるなと。ここまで刈り取るもんなんかなと思ったりはしてるんですけどね。実を刈り取ったんじゃなくて、こういろんなこう、茎というかそういうのも刈り取っちゃったという状態ですね。もうちょっとこうあれしといた方が、前の状態の方がいいんじゃないかなと思ったりは僕はするんですけども、まあ親父の考えがあってのことでしょうね。でこれはキャベツと、ブロッコリーの、あれで苗ですね。以上です。